皆さんこんにちは、よすおです。今回は大陸版に実装された V の新しい姿、減災 V の性能を改定していきたいと思います。もしこの動画が良ければチャンネル登録、高評価よろしくお願いします。減災優位は核熱属性の単体アタッカー、新たな優位はナス、ジャガイモ、キノコ、アスパラの4体の野菜騎士を召喚し、野菜騎士の数が増えるほど火力が上昇、そして野菜騎士によって総攻撃扱いのダメージを与えるというユニークな性能をしています。 V はターン開始時とスキル2によってナス、ジャガイモ、キノコ、アスパラの4体の野菜騎士を召喚していきます。4種類の野菜騎士は今言った順番で召喚され、各野菜騎士が1体ずつ揃うとそれ以降はジャガイモが召喚されるようになります。 V はターン中に装備している野菜を切り替えることができ、それぞれ装備している野菜ごとに発動する効果が違います。ナスはスキル3で消費するエネルギーを追加で1層獲得、ジャガイモは総攻撃のダメージが 15% 上昇、キノコは敵にダメージを与えた際超低確率で洗脳を付与、そしてアスパラは敵にダメージを与えた際そのダメージの 1% 分の HP を回復します。この装備の切り替えはややこしく感じますが、基本的にはナスとジャガイモを切り替えるだけでよく、スキルを使っているだけで自動的に最適なタイミングでナスとジャガイモを切り替えてくれます。なので野菜の装備の切り替えはあまり意識しなくても問題ありません。それでは優位の各スキルの性能について見ていきましょう。今回は使う順番に優位のスキルを見ていきたいと思います。まずはスキル2。スキル2は優位の攻撃力とクリティカル率をアップし、さらに野菜騎士を1体召喚します。このスキルはターン消費なしで使うことができるため、まずはこのスキルでバフを獲得しつつ次のスキルにつなげていきます。そして優位のスキル1は敵単体に核熱属性のダメージ、エネルギーを3層獲得し自身を大乱闘状態にします。大乱闘状態の優位はターン終了時にランダムな敵単体に核熱属性ダメージを与えます。この時装備している野菜騎士によって効果が変わります。ナスがエネルギーを1層獲得、ジャガイモが総攻撃ダメージを3ターンの間アップ、キノコが2ターンの間敵の被ダメージをアップ、そしてアスパラが HP が最も低い味方の HP を回復します。そしてスキル1終了時に自動的にジャガイモを装備します。大乱闘状態の追加攻撃も装備している野菜によって種類が変わりますが、あまり意識する必要はないですね。そしてスキル3。スキル3は敵単体に核熱属性のダメージを与え、野菜騎士1体ごとに追加でダメージ、そしてさらにジャガイモを2体以上持っている場合は1体を残してジャガイモを全て消費し追加でダメージを与えます。野菜騎士を持っていれば持っているほど高い火力を発揮できるスキルです。このスキルのダメージは総攻撃ダメージとしてカウントされ、さらに追加でエネルギーを2層獲得します。このスキルを使った後は自動的にナスを装備した状態になります。そしてエネルギーが7層貯まることによってスキル3が自動発動、総攻撃と似たような UI が表示され、敵全体にスキル3のダメージを均等に分け与えます。手動で発動する際は敵1体に大ダメージを与え、自動発動する際は敵全体にまんべんなくダメージを与えられるというわけです。そして V のハイライトは敵単体に核熱属性の大ダメージを与え、スキル1の大乱闘状態の効果で発動していた追加攻撃を1回発動します。ハイライトによる追加攻撃は基本的にキノコを装備した扱いの追加攻撃になるため、敵に2ターンの間被ダメージアップを与えてくれます。ややこしいですが、ダメージにデバフがついてくるハイライトと覚えておくといいでしょう。減災 V は4種類の野菜を使い分けるややこしい性能に見えますが、やることはシンプルです。まずはスキル2を発動し、同じターンにスキル1を発動、そしてスキル3を発動することによって敵に大ダメージを与えることができます。野菜の装備の切り替えはする必要がないので意外とシンプルに使えますね。優位のスキル一覧がこちら。優位は野菜騎士の数だけ余ダメージをアップする効果、そして総攻撃ダメージをアップし、さらに通常の総攻撃に参加するとき野菜騎士の数だけ総攻撃のダメージがアップする効果も持っています。野菜騎士がたまると非常に高い火力を持っており、なおかつスキル3の自動発動やダウンからの総攻撃によって敵全体にもダメージを与えることができる使いやすく強力な単体アタッカーになってます。減災 V の武器効果一覧がこちら。星5武器はクリティカル率をアップし、さらに野菜騎士を召喚するために永続的に攻撃力をアップ、そしてスキル3を使う時にクリティカルダメージがアップします。クリティカル方面と攻撃力ともに高いバフを持った非常に優秀な武器になってますね。
星4武器は攻撃力アップ効果のみになっています。減災 V のおすすめ刑事カードセットがこちら。減災 V は今回新たに追加された重速と鋭敏の刑事カードが強力です。重速の刑事カードで攻撃力と余ダメージをアップしつつ、鋭敏の刑事カードでスキル3の総攻撃ダメージをアップすることができます。メインステータスは他のアタッカーと同様ですね。月が攻撃力かダメージボーナス、星がクリティカルダメージかクリティカル率、達を攻撃力にし、サブステータスは貫通やクリティカルを優先して上げてあげるといいでしょう。減災 V の突効果一覧がこちら。野菜騎士を召喚して戦うという V のユニークな能力を強化するものになっています。一突効果は戦闘開始時に野菜騎士を全種類1体ずつ召喚して、さらにエネルギーも最大の7層になります。そして野菜騎士1体ごとにクリティカルダメージが 8% アップ、最大 40% アップします。そして戦闘開始時からエネルギーが7層溜まっているので、最初から総攻撃を行うことができるんですが、そのダメージを上げるために戦闘開始時はジャガイモを自動で装備、そしてユイの最初のターン開始時にナスを装備するようになります。減災 V は野菜騎士が溜まっていくまでダメージが低いという弱点があるんですが、一突することによって最初から高いダメージを出していくことができますね。二突効果はスキル3でも消費されないジャガイモを常に1体獲得、そして大乱闘状態での総攻撃ダメージアップが 10% 増加し、戦闘開始からそのバフを獲得します。これによりスキル3のダメージがさらにアップしますね。4突効果はハイライトに攻撃力アップ効果を追加。そして貫突効果では V はナス、ジャガイモ、キノコ、アスパラを全て常に装備した状態になり、4種類のバフを同時に獲得できるようになります。さらにスキル1による大乱闘状態が戦闘開始に自動で獲得、効果が永続になります。さらに V のターン終了時に発動していた追加攻撃も味方のターン終了時に発動するようになり、スキル2では追加で1体ジャガイモを召喚できるようになります。追加攻撃が味方のターン終了時にも発動する効果や、全ての野菜を常に装備する効果など、非常に強力な突効果になっていますね。星5武器と一突効果どちらを優先するべきかですが、ユイは星5武器の方が強力なため、星5武器を優先して獲得してあげるといいと思います。減災 V のおすすめパーティー編成について、減災 V はダメージの大部分がスキル3の総攻撃扱いのダメージによるものなので、アイテムを使って総攻撃に別枠バフをかけることができる水着マリアンが最も相性のいいサポーターになってます。水着マリアン以外は特にサポーターを選ばないため、工場キャラクターで凸も進みやすく汎用的なサポーターであるターボや、敵をダウンさせることができる戦闘であればダウンからの総攻撃でユイの総攻撃バフを最大限活用できるブリッツ、攻撃回数が多く単体アタッカーなので正月ウィンドのバフの条件も満たしやすく、同じ確率属性で高い防御力デバフを与えることができるビノーなどもおすすめのキャラクターになってます。手持ちの育成状況に応じて最後のサポーター枠を切り替えてみてください。解明キャラクターはアンチが最もダメージが出るほか、総攻撃バフを持ったウィンドもおすすめの解明キャラクターになってます。それ以外のナビキャラクターとももちろん組み合わせ可能です。ワンダーのおすすめペルソナは特別相性のいいペルソナの追加などはないので、いつも通りにバフを与えることができるディオニューソスやドミニオン、高い防御力デバフを与えるビシュヌなどを使ってあげるといいと思います。それでは減災 V の強み弱みを紹介していきましょう。新たな V の強みはその高いダメージ。減災 V は野菜騎士を貯めることによって非常に高いダメージを出すことができ、バージョン 4.5 で実装中の全キャラクターの中でトップクラスの単体火力を持っています。そしてスキル3の自動発動によって敵全体にダメージを与えることができるため、敵ボスが複数体いる場合や大型ボスプラス雑魚敵という編成でも有利です。さらに追加攻撃や攻撃回数、総攻撃など様々なギミックに対応する特殊な性能を持っているため、ギミック対応力が非常に高いですね。高難易度ボスなどでも大活躍してくれる性能になってます。減災 V の弱みは野菜騎士が溜まるまで火力があまり出ない点ですね。無突段階の V は野菜騎士を最大限まで貯めるまでに3ターン程度かかります。野菜騎士が溜まってからの火力は今まで最強の単体火力を持っていた鬼太郎を上回るレベルなんですが、野菜騎士が溜まっていない1ターン目2ターン目の火力はそこまで高くないです。一突することによってこの問題は解消されますが、無突段階だと短期決戦には向いてない性能ですね。しかし野菜騎士が溜まりきると本当に高いダメージを発揮できるキャラクターになってます。ここまでご視聴いただきありがとうございました。
減災 V は非常に高い単体火力を持ちながらスキル3の自動発動で敵全体にもダメージを与えられるというかなりハイスペックなキャラクターになっています。野菜騎士たちが飛び回る戦闘風景も楽しいものになっているので、戦闘面もビジュアル面も非常におすすめなキャラクターになっています。このチャンネルではこれからも P5X の攻略情報をどんどん発信していくので、もしこの動画が良ければチャンネル登録高評価よろしくお願いします。それではまた次回の動画配信でお会いしましょう。さようなら。